ザード。32ビットプレイステーションの機能をフルに活かし、3次元 CG を駆使したこの作品。森の中に立つ不気味な館を舞台に、襲いかかるモンスターや待ち受ける罠の数々を切り抜け、生き延びようというサバイバルホラーの大作の登場だ。この館に立ち向かう特殊警察スターズのメンバーを紹介しよう。ヘリの操縦も担当する主人公クリス、女性の主人公ジル、銃の達人バリー、捜索チームのレベッカ、そしてその仲間たち。恐ろしい敵キャラもいっぱいだ。このゲームはステージの美しいビジュアルをはじめ、キャラクターの動きがスムーズで、場面に応じたカメラアングル、臨場感あふれる効果音などプレイステーションの機能を十分に使った 3D ロールプレイングゲームとして醍醐味いっぱいだ。みんなもこの恐怖に耐えながら生き延びることができるかな。最後にカプコンの黒川雅彦さん、三上真嗣さんに見どころを聞いてみた。新しい怖さをぜひ楽しんでもらいたいと思います。映画では味わえないような怖さを、思う存分、皆様に楽しんでいただけるよう、制作頑張っていきますのでよろしくお願いします。